皆さんこんにちは。今日私は新千歳空港に来ています。どこへ行くかというと、これから JAL に乗って仙台に行きます。前日中国地方で土砂崩れが起こるような大雨が降っていました。その雲が今東方に向かっているということなので、無事に私つけるんでしょうか。それでは行ってきます。出発ロビーに着きました。現在朝の7時です。朝早いんで、ほとんどお客さんいませんね。平日なんで仕方ないのかもしれませんけども、これからチェックインして保安検査を通りたいと思います。今7時30分です。搭乗までに1時間近くあるんで、ちょっと小腹が空いたからご飯食べたいと思います。ヒレカツのサンドイッチといつもの白いやつ。運転の予定がないんでもう今から飲んでしまいます。機内は化粧室を含め面積禁煙です。電子タバコなどもご使用になれません。それでは住まい機内ではございますが、どうぞごゆっくりお過ごしください。
この飛行機が間もなく離陸いたします。シートベルトをもう一度お確かめください。また座席の背もたれ、テーブルを元の位置にお戻しください。お選びくださいましてありがとうございます。気象のせです。東京現在、青森県三沢市上空を高度26000フィート、約8000メートル、座速度毎時約650メートルをもちまして、すべて順調に進めております。現在、私の目的地、仙台国において着時刻ですが、定刻の9時30分目の到着予定しております。コーヒーください。ホットコーヒー。本日もぜひともご協力ありがとうございました。現在の仙台空港周辺の天候は小雨が降っておりまして、今日は最新19度との報告を得ております。交際好調天候もおおむね良好と思われますが、飛行中は当然揺れることもございますので、お立ちの際にはしてるとすにお支払いくださいますよう、数量席からも重ねてお願い申し上げます。本日ご搭乗誠にありがとうございます。ご案内いたします。ただいまシートベルト着用の際は消灯しておりますが、霧の不安定な中を飛行しており、ところどころご両に揺れております。飛行には影響ありませんのでご安心ください。なお皆様の安全のため、座席では常にシートベルトをお締めください。またこれからおよそ15分ほどいたしますと、着陸のためシートベルト着用のサインが点灯いたします。季節の使用などでお立ちになる場合は早めにお戻りください。
様、仙台空港に着陸いたしました。飛行機が完全に停止し、シートベルト着用のサインが消えるまで、シートベルトはそのままお締めください。こちら仙台空港はあいにくの空模様で気温およそ19度とのことでございます。一日の気温差や夏の疲れなどで体調崩しになりませんよう、皆様お体には気をつけてお過ごしください。また皆様のまたのご搭乗を乗務員一同心よりお待ちしております。今日もワンワールドアライアンスメンバーJA とハワイアン航空のコードシェア便にお乗りくださいましてありがとうございました。仙台空港に着きました。やっぱりちょっと蒸し暑いですかね。これから電車に乗って仙台市内に移動したいと思います。
はい、古代エジプト展見てきました。ロゼッタストーンがありましたね。レプリカでしたけどね。あと、死者の書もありました。これだけ一度に見られるのもいいかなと思います。ここまで来た甲斐があったんじゃないでしょうかね。で、よく見たら、北海道でもないね、これ同じことやってるみたいですね。なんか、失敗しました。いや、でも先に見られてよかったです。ちょっと雨が降ってきましたね。仙台城跡を行こうかと思いましたけども、この雨の降り具合によっては、ちょっと他のとこ行きたいと思います。
今日のホテルモンテエルマーナ仙台に着きました。仙台駅からすぐだったんですけども、時間がないんで全く分かりませんでした。ぐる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 回っちゃいましたね。それではこれからチェックインしたいと思います。はい、今日のお部屋です。9階の909号室でした。部屋に入ってすぐ右手にクローゼットっていうのかながありますね。で、これ、鏡の下が、なんかちょっと置けるような台がありますね。これ、破天気がつきます。なんかいいことなんでしょうかね。ちょっと私にはわかりませんけども。ちょっと古い感じの物置というか、台がありますね。で、空気清浄機です。アメニティが歯ブラシしかないということで、下に2階のロビーに用意があるということで、欲しいものがあったら持っててくださいってことで、髭剃りとブラシを持ってきました。あと、紙コップ。まあ別にいらないかなと思ったんですけど、まあ何かに使えるかなと思って持ってきました。で、テレビですね。ベッドも普通ですか。枕元は特に何かってこともないですね。普通ですね。前も普通です。ここがなんだろう。冷蔵庫ですね。冷蔵庫水入ってました。こっちが、お茶ですね。コーヒーですね。朝いただきましょう。テーブル周りがこんな感じです。テーブルはわりかし広そうです。広いですね。で、バストイレ。ちょっと戸が重厚ですね。はい。至って普通です。普通です。まあ、ちょっと狭いかな。ね、ちょっと狭いですね。確かにアメニティ歯ブラシしかありませんでした。ここは大浴場があります。それが19時から24時までって書いてあったかな。まだしか使えないので、ちょっとまだ5時なのでお風呂には早いですね。で、眺望が、全然ダメですね。すごい雨降ってたんで、もうべちゃべちゃですけども。眺望というもんではないですね。もうビルに囲まれてます。駅前なんで仕方ないんですけどもね。はい、今日のお部屋はこんな感じです。大浴場行ってきました。大浴場と言って言いながら、狭いですね。ロッカーはいくつだっけな ?20 ぐらいあるのかなあるんですけども、洗い場が5つしかありませんでした。なので、今行ったら10人ぐらいのお客さん入ってたんですけども、洗い場の取り合いです。だから、
待ってないといけない時間がちょっとありましたね。まあそれはそれで別にいいんですけども、まあただのお風呂ですからそんなに感動があるってわけではないんですけども、まあとりあえず足が伸ばせてゆっくりお風呂入れるっていうのがまあ良かったですね。特に今日は雨降ってちょっとビチャビチャになっちゃったんで、いやお風呂はありがたかったです。ただ狭いです温泉でもないです。何か食べ行こうと思ったんですけども、大雨だし、ちょっといささか疲れたんで、お弁当買ってきました。牛タン麦飯弁当ですね。それと、笹かまぼこです。これがコンビニで売ってるっていうのはやっぱり仙台ですよね。これ、温められるみたいですね。ちなみに弁当は、駅弁です。駅で買ってきました。これは温められるやつですね。じゃあ、それと、いつもの白いやつと思ったんですが、売ってないので、白いやつのメーカーのやつを飲みたいと思います。温めた弁当なんですけど、まさかこんなに熱くなると思わなかったですね。すごい熱くなりました。びっくりしましたね。はい、牛タン麦飯弁当です。あと笹かまです。はい、いつもの白いやつのメーカーのやつ。飲みたいと思います。まずはこれから行きましょうか。また綿だけになりました。はい、ちなみに、コップはホテルオリジナルですね、これ。では、いただきます。美味しい。いやー、ほんと美味しいです、ビール。では、いただきます。おはようございます。雨降ってないけど、あんまり天気良くないですね。霧みたいの出てます。今回はホテルの朝食ではなく、空港で朝食をとりたいと思います。なので、これから片付けてチェックアウトしたいと思います。今回はモンテエルマーナ仙台に泊まってみました。正直普通のビジネスホテルですね。それ以上でもそれ以下でもなく、ちょっとここで朝食をとっていないので何とも言えませんけども、普通のビジネスホテルです。ただもう駅から歩いて1分ぐらいのところにありますし、隣の音は全く聞こえないので非常に静かに過ごすことができました。皆さんも一度泊まってみたらいかがでしょうか。このチャンネルでは北海道の温泉、絶景、グルメ、そしてフライトレビュー、ホテルレビューなどをアップしています。私と一緒に旅気分を満喫しませんか？お見逃しがないようにチャンネル登録お願いします。そしてこの動画が面白かったよ、参考になったよと思ったらグッドボタン、そしてコメントをいただいたらとっても喜びます。それではまた。